回は、5月中に今オンライン展示会というのをやっているんですけれども、そちらに追加掲載するこちらのクォーツァイトのミステリーチェーンピアス、これをちょっと動画でご紹介したいと思います。このミステリーチェーンって何かっていうと、今この3連になっているところがですね、別々のパーツを組み合わせているわけじゃなくて、実は原石の状態からチェーンとしてつながっている形状で掘られています。なので石月さんからすると、その掘りの技術というのがやっぱりすごいので、ただのチェーンかと思いきやっていう感じでやっぱり好きな方が多いですね。でデザイン自体は秋冬にタイガーアイとオニキスでもやっているので、ご存知の方もいらっしゃるかと思うんですけれども、今回は緑ということで、春夏まで撮っておきました。でなぜこのピアスを動画で説明しようかなと思ったかというと、クォーツァイトというその石の名前があまりポピュラーではなくて、どちらかというと、流通名としてはグリーンアベンチュリンとかアベンチュリンとかって売られていることが多い石なんですね。でクォーツァイトというのは和名だとケイガンといって、石英、クォーツのファミリーの石なんですけれども、アベンチュリンという言葉は、そもそもアベンチュレッセンスという、光をキラキラ反射させるような光学効果のことを指します。でなのでアベンチュリンという言葉がつく石は、そもそもそういう光学効果が見られるものにつくべきではあるんですけれども、今はもうその流通名が一人歩きしているというか、キラキラしなくても、グリーンアベンチュリンという名前で売られています。なのでそれがちょっと混乱を招いているんじゃないかなと思って、せっかくなのでね、うちにあるグリーンアベンチュリンクォーツ、どれだけキラキラするものなのかっていう、サンプルをお見せしながら説明しようと思います。はい、こちらが実際にアベンチュレッセンスが見られるルースです。中に入っているものはウンモなんですけれども、グリーンのものは着色元素に由来してクロムウンモというふうに言われています。でその、白片が一枚一枚光をキャッチして反射させることで、このようにこうキラキラとしたスパングル効果を生んでいるんですが、これが例えばレピドクロサイトだったりとかサンストーンだったりとかしても同じようにキラキラとした光学効果が見られるので、アベンチュレッセンスというふうに呼ばれています。で、これがいわゆるグリーンアベンチュリンクォーツと呼ばれるべきものなんですけれども、今隣にご紹介する今回ピアスネックレスを制作しているこちらのクォーツァイト、こちらは、横で比較してみるとキラキラした効果が全く見られないというのがよくわかるんじゃないかなと思います。でこれは市場ではどちらもですね、グリーンアベンチュリンとかアベンチュリンクォーツというふうに売られてしまうことが多いので、これが消費者を惑わせる一つの要因になっているんじゃないかなと思います。なので、せっかくですのでこのように比較してご紹介してみることにしました。こちらは、ピアスに使っているものよりも大きいんですけれども、分かりやすいかと思ってご用意しました。でこれを見ていただくと、一つ一つの輪っかに全く継ぎ目がないというのがお分かりいただけるかなと思います。このように、原石から、チェーンがつながった状態で、掘られているのがミステリーチェーンです。でこのグリーンアベンチュリンあるいはクォーツァイトという素材はですね、翡翠の類似石としてよく登場するんですけれども、このクォーツァイトは染めてありまして、このようにちょっと色が濃くなっている部分があると思うんですね。これが染色の液の色だまりになるんですけれども、この辺が天然の翡翠とはちょっと違うところで、これは天然の翡翠なんですけれども、緑の線が入っているところ、これは天然の色です。でこれをちょっと見分けるのは少し慣れが必要になってくるんですけれども、どちらが本物でとかっていう話ではなくてですね、どちらもそれぞれ別々の天然石ですので、それぞれの特徴で楽しんでいただければいいんじゃないかなというふうに思っています。そしてもう一種類ご用意しているのがこちらの合成水晶を使ったミステリーチェーンです。これはもう本当に合成なので、天然の水晶のようなインクルージョンとかフラクチャーが一切入っていない
完全に無色透明のものです。なのでこちらだとその継ぎ目が入っていないというのがよりはっきりとお分かりいただけるんじゃないかなと思います。これもとても夏らしくて綺麗ですね。でこちらはさらに、ミステリーチェーンにツイストのカービングが入っているものです。こちらも1点だけピアスでご用意しております。そしてこちらはですね、昨年の秋にリリースしたタイガーアイのネックレスです。こちらもタイガーアイの原石からそのままチェーンをくり抜いたミステリーチェーンを使っています。赤い方はレッドタイガーアイですね。こちらはさらにツイストのカービングが入っているものですね。でこれらのミステリーチェーンはやはり通常のルースに比べると中をくり抜いていますので落下にはくれぐれも注意していただけるといいかなと思います。特にこういったタイガーアイのように構造上こう線が入っているというか層になっているものというのは、衝撃に他の石よりはですね衝撃に弱いので着脱の際にはそのあたりを注意して大切に使っていただければいいなというふうに思います。今回はこのような感じでミステリーチェーンを使った作品とあとアベンチュレッセンスという効果についてご紹介しました。こちらのクォーツアイトのグリーンのピアスは5月25日に、ウェブサイトのオンライン展示会というカテゴリーに追加掲載します。また、シンセティッククォーツの方をですね6月に、掲載したいと思いますので合わせてご覧になってみてください。